Kamusta? Maya です。2時間ぶりのフィリピン語のレッスンですね。Kamusta ba kayong lahat? 私は元気です。今回習うレッスンはこちらです。いいですか？このレッスンはとても長いので2つのパーツに分けました。いいですか？今日習うのが1と2だけです。で、次の動画で習うのが3と4です。いいですか？はい、では、ready na ba kayo? Let's start! まずは今日使う単語の紹介からいきたいと思います。今日使う単語は前置詞です。前置詞はフィリピン語で言うとパンウコルって言います。ですか？パンウコルです。はい、1番イババオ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 というのは上のことです。ですか？イババオです。2番イラリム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 というのは上の反対で下のことです。いいですか？イラリムです。3番ロオブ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 というのは中のことです。ロオブです。4番ラバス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 というのは外のことです。ラバスです。5番ギリドギリドギリド多分発音しにくいと思います。ギリドです。ギリドというのは横のことです。ギリドです。6番旅旅旅旅というのは隣のことです。旅です。7番カリワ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 というのは左のことです。8番カリワの反対でカナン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 というのは右のことです。9番ハラハラハラです。ハラというのは前または表のことです。で、最後10番は9番の反対です。リコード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 というのは後ろまたは裏です。いいですか？はい、では文作りの方に行きたいと思います。まずは固定文です。ですか？固定文を作るのに使う文型が6つあります。とても多いですね。でもこちらの文型を覚えられたら今日のターゲットセンテンスを簡単に作れると思います。頑張りましょう。まずは簡単な方からいきます。こちらの文型は前置詞を使わない文型です。いいですか？nasa場所代名詞ですか？nasa場所si人名そしてnasa場所angものです。意味はこちらです。人または物はこの場所このところにいますまたはありますです。はい、ではこの日本語の文を文型1を使ってフィリピン語に訳してみましょう。いいですか？彼女は家にいます。彼女は家にいますという文です。はい、まずは nasa を書きます。nasa というのはいるまたはあるということです。で、次は場所です。そのものまた人はどこに存在しているのかという場所です。いいですか？こちらの文は家という場所ですね。家はフィリピン語で言うとバハイになります。ですか？バハイです。nasa バハイ nasa バハイです。で、最後に主語を書きます。家にいるのは誰ですか？はい、彼女ですね。彼女は家にいますという文だからです。彼女はフィリピン語で言うとシャになります。シャです。で、この3つの言葉を合わせたらこの文が作れました。
nasa bahay siya. nasa bahay siya. nasa bahay siyaです。意味は彼女は家にいます。簡単ですね。nasa あるまたはいる。次は場所。で次は支部です。いいですか？はい、ではこの文の支部、社という支部を人の名前、人名に変えましょう。いいですか？ですからこの日本語の文はこうなります。マヤは家にいます。マヤは家にいます。いいですか？この文には人名が入っているので C が必要ですね。前回のレッスンでも説明しましたが、人名がある場合は人名の前に C という助詞、フィリピンの助詞をつけないといけないです。C マヤです。いいですか？私たちの、文はこうなります。nasa bahay si Maya。nasa bahay si Maya です。簡単ですね。はい、では3番目の文型を使ってこの日本語の文のフィリピン語に訳してみましょう。いいですか？車は家にあります。車は家にありますという文です。ですか？50のは1と2と全く同じです。違いは後ろにある支部をササキャンに変えることだけです。いいですか？ですから私たちの文はこうなります。nasa場所、ang ものです。いいですか？ nasa 場所、場所は家ですね。ですからここにバハイを書きます。nasa bahay。何がですか？何が家にありますか？主語を見てください。車ですね。車はフィリピン語で言うとササキャンです。ですか？ nasa bahay でササキャンです。こちらの文型を見てください。ササキャンの前にあんをつけないといけないということになっていますね。なぜここをあんをつけないといけないかというと、このササキャンは特定されているからです。いいですか？ですから別のササキャンじゃなくて、今私たちが話しているササキャンが家にあるということを表すためにあんをつけます。いいですか？ nasa bahay ang sasakyan です。nasa bahay ang sasakyan になります。簡単ですね。こちらの文型を覚えられたら、このような文章が簡単に作れます。はい、次はもっと詳しい文型にします。ですから、ここはnasa場所、主語になってるんですけど、今度はこの場所のどこにありますかっていうことを表します。いいですか？文型はこの3つになります。1と2は同じ語順です。nasa 1というのは前置詞が入るところです。ng 場所、si 人名ですか？ 2 番 nasa 前置詞ng 場所、ang ものです。1と2は同じです。3番目の文型の主語は代名詞なので語順が1と2と違います。こうなります。nasa 1、この1は前置詞が入りますね。代名詞ng 場所です。いいですか？主語はその前置詞の後にあります。いいですか？ nasa 前置詞1、代名詞ng 場所です。代名詞は主語になります。はい。では、例文1からいきたいと思います。例文1、マヤは教室の中にいます。マヤは教室の中にいますという文です。いいですか？教室の中にいます。まずは、nasa を書きます。nasa です。nasa というのはいますまたはありますということです。nasa です。で、次は前置詞を書きます。マヤはどこにいますか？教室の中ですね。教室の中という言葉の中では
前置詞はどこですか？中ですね。中はフィリピン語で言うとロオブです。ですか？ナサロオブになります。ですか？で、次はナンを書きます。ナンは日本語で言うと女子ののっていう意味です。ですか？で、次は場所です。ですか？どこの中ですか？教室の中ですね。教室はフィリピン語で言うとクラスルームって言います。クラスルームです。nasa loob ng classroom。教室の中にいます。ありますっていう意味です。誰がですか？マヤです。マヤは教室の中にいます。そう。私たちの支部は人名なので、ここにまず C を書きます。で、次は支部です。私たちの文はこうなります。Nasa loob ng classroom si Maya。Nasa loob ng classroom si Maya です。どうですか？簡単ですね。2番目の文型と例文に行きます。こちらですね。nasa 前置詞1 ng 場所 ang ものです。で、ものが複数の場合はマガをつけます。ang mga ものになります。ですか？私が紹介する文は単数なので上の方を使います。はい、2番。鍵はテーブルの上にあります。鍵はテーブルの上にありますという文です。フィリピン語に訳してみましょう。まずは nasa を書きます。nasa はいますまたはありますという意味です。nasa です。いいですか？で、次は前置詞を書きましょう。一詞、前置詞です。机のどこに鍵がありますか？上ですね。上はフィリピン語で言うとイババオです。イババオ。nasaイババオになります。で、次はナンを書きます。ナンは日本語で言うと助詞ののって意味です。のです。テーブルの上、そののがナンです。で、次は場所です。何の上ですか？テーブルの上ですね。テーブルはフィリピン語で言うとメサになります。メサです。nasa ibabaw ng mesa。nasa ibabaw ng mesa。日本語ではテーブルの上にあります。ですか？何がですか？鍵ですね。鍵は寿司と言います。寿司です。ですか？で、寿司の前にあんをつけます。特定されているので。私たちの文はこうなります。nasa ibabaw ng lamesa ang sushi です。寿司が複数の場合はマガをつけます。こうなります。ang mga sushi です。ですか？ang mga sushi。で、単数の場合はang sushiだけで OK です。もう一回発音しましょう。nasa ibabaw ng mesa ang sushi。nasa ibabaw ng mesa ang sushi です。どうですか？簡単でしたか？肯定文の作り方はどうですか？難しかったですか？やっぱり6つもあるのでですね、文型はすぐに覚えられないと思うんですけど、頑張ってください。次は疑問文の方に行きたいと思います。否定文の作り方はとても難しくて長いので、パーツ2の方に教えさせていただきたいなと思っています。なので、次は疑問文です。使う文型はこちらです。nasaan si Jinmei。nasaan代名詞。nasaan ang もの。複数の場合は ang mga ものです。簡単ですね。nasaan si Jinmei。nasaan代名詞主語です。で、nasaan ang もの。複数の場合は ang mga もの
です。いいですか？意味は、人または物はどこにありますか？いますか？っていうことです。ですか？nasaan です。はい、では早速例文1をフィリピン語に直してみましょう。いいですか？マヤはどこにいますか？マヤはどこにいますかっていう文です。まずは、nasaan を書きます。nasaan はどこにいますかっていう意味です。nasaan です。探しているのは誰ですか？マヤですね。支部の方を見てください。この人を探しています。はい、こちらの支部は人名が書いてあるので、C をまず書きます。nasaan si。で、次は人名です。マヤ。nasaan si Mayaになります。簡単ですね。nasaan si Maya。nasaan si Maya です。nasaan si Maya は、マヤはどこにいますかっていう意味です。簡単です。はい、では2番いきます。2番の文型を使いましょう。2番目の支部は代名詞です。いいですか？はい、ではこの文をフィリピン語に直してみましょう。彼はどこにいますか？彼はどこにいますかっていう文です。まずは、nasaan を書きます。nasaan はどこにいますか？どこにありますかって意味です。nasaan。で、次は支部です。私が探している人、誰ですか？彼ですね。彼はフィリピン語で言うと、シャです。シャ。nasaan シャになります。簡単ですね。nasaan シャ。nasaan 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 シャです。意味は、彼はどこにいますかっていうことです。で、最後に3番の例文を紹介します。おもちゃはどこにありますか？おもちゃはどこにありますか？です。ですか？まずは、どこにありますかのフィリピン語を書きましょう。nasaan です。nasaan です。で、次は支部です。私たちが探しているもの。おもちゃですね。おもちゃのフィリピン語を覚えていますか？おもちゃはフィリピン語で言うと、laruan になります。laruan です。laruan です。いいですか？おもちゃ一つの場合は、ang laruan になります。おもちゃが2つ以上ある場合は、ang mga laruan です。いいですか？はい。じゃあこの文には、おもちゃ一つだけにしましょう。おもちゃはどこにありますか？おもちゃはどこにありますか？フィリピン語で言うと、nasaan ang laruan になります。nasaan ang laruan になります。簡単ですね。今日のレッスンはちゃんと覚えられたら、パーツ2は簡単にできると思います。ですから、頑張ってください。はい。では、maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.